現実へデータ送信。ダウンロード完了。いってらっしゃい、アミ。区画封鎖は対象が原因。さあ、決闘になさい。旧協定世界時で5月1日の0時0分を超えた。5月といえば子どもの日というわけで、みんなの幼少期のエピソードを深掘りますわよ。って言われても語れることがないな。映画好きのネクラだったってだけだし。私もです。幼少期というかプロパトールとしての記憶はほぼなくしていますし、稼働してから2000年近く経っているけど、その何年から何年を幼少期として定義するかが困難。この話おしまいですわ。
子供の日がダメなら母の日で話を広げてみるのはどうなんだ。どうせ子供時代の話と一緒で語ることがないのがオチじゃありませんの。いやいや、根性での私たちの母はある意味エノアだろ。ってことは、なるほど、母の日はエノアへの感謝をすればいいってわけですわね。え、私たち家族を出会わせてくれて、いつも支えてくれて、エノアは天使ですわ。うんうん、おまけに可愛くって性格花丸で、エノアママ最高だな。ミコトさんの言い方なんだか盗作的。照れちゃうけど、どういたしまして。あら、レーベンからエノアへの感謝はありませんの。エノアへの感謝はいつだって忘れてませんけど、私はエノアの仮想世界で生まれた存在じゃないですから、趣旨とは違うなって。そうだね、むしろ人気である私にとっては第一人気だったレーベンの方こそママ、今の私の幸せはレーベンが心をくれて、心を認めて、心を受け入れてくれたから、私を幸せにしてくれてありがとう、レーベンママ。いいけど、その呼び方は嬉しくないな。ふっふっふ、とか言いつつ盗作的な喜びに浸ってるな。